ラスボスできそう。なんやろこれ。せよせよ。何の神殿なのな、こんなでかい鏡があるって。吸い込まれる。いやね、これどういう演出。謎空間入った。このロリコンどもが、あ、動かしてる。自分で動かします。どういうストーリーになってんの今。はい、アンドロメダ。この空間1号はないかな。小村ちゃん、あれ、何やろ。殺される夢を見たんですけど。わー、ダークコモナちゃんがいる。さっきの神殿全然探索できんだけど、最後のところ。ちょっと何なのここ。セオに何したの、私にも何したの。俺のせいだと思ってんの。それは傑作だな。だからやめろって言ったのに。何を知ってんねやお前。コモナさん、コモナちゃんの中身じゃないんかお前は。私のせいじゃない。でたらめ言わないで。まだ分かってねえのか。この山が俺に肉体を授けてくれたんだよ。あ、そういう感じなん。これ、あれ、周りの人にも見えんの？ダークコモラちゃん。でもな、あんたのそのぶっ壊れた、頭の中には、俺以外にもまだまだやばいもんがうようよるんだぜ。何そのかっこいい設定。それを見せつけられて動揺するとか。いやー、理解に苦しむね。うるさい。俺は止めたぜ。鏡を見てみろよ。これは全部あんたの中にあるもんだ。この神殿はセレスティ山の力を増幅してるだけ。俺は何もしてない。全部あんたがやってることだ。これ小村ちゃんの体、頭の中にいたものが外に溢れ出てるってこと？この神殿の変わり果った姿は。そんなの信じない。あなたが本当に私の分身ならどうして私を傷つけるの？かわいそうな小村ちゃん、あんたはいつも被害者だ。はあ、俺が世話してやらないと何でもできないくせに感謝するどころか文句ばっかり。あんたは壊れかけてる。自分で分かってんだろう。そんなに私を守りたいなら何が起きてるとか説明してくれればよかったじゃない。どうせ聞く身も持たなかったくせに。とりあえず説明してくれてもええんちゃう。さっきだって人を中国は鼻から無視しただろうが、中身の説明してくれなかったからだよ。それは教えてくれよ。お願い、こっから出して。今さら俺に助けを求めるのか。どうしてこんなことするの。私を苦しめるのはやめて、やめてあげてよ。お願い、かわいそう。なんだと、人を怪物みたいに言いやがって。俺がなんであんたを助けないか本当に知りてえか教えてくれよ。あんたには当然の報いだからだよ。なんかやらかしたんか昔。どうだ、これでもまだ頂上を目指すか。もういい、勝手にするわ。消えろ消えろ。あんたの助けなんかいらない。一人でやるから。へい、成長したな小村ちゃん。行ったるわ、ノーコンティニューで行ったるわ。はい、この空間1号なかったりする。ああ、おっとっと、やっちまった。ゲイ、ちょっとあとさ、そこ食事あったか。ああ、なんか来た。いつもと違う、コモナちゃんじゃないやん、あれ。めっちゃ遊戯王カードに出てきそう。攻撃力1400ぐらいありそう。はい、踏んだ。ひょー。あ、あいつに触らせるのか。あ、そういうわけでもない。
あぶねえ。はい。はい。どこ見てんだ、クソ野郎が。体の大半が目玉だけで構成されてるってどういうことでしょうね。あいつの体180度視界あんのかな。めっちゃ混乱しそう。だい壊れた。うわー危ねえ。若干ホーミングしてくるな、うざいな。あいちまった。あー怖い怖い。おー怖い怖い。はいはい、ケロケロ。身のほど、身のほどわきまえな。だーい。はい、邪魔邪魔。OK。本当にこれが全部私の頭の中にあるものなら、どうして機械を加えてくるんだろう。さっきの怪物は私を排除しようとしてるし、なんか自分で自分を責めてるんちゃう。なんかやらかしたんでしょ。私は自分自身に侵入者扱いされてる。せよ私のせいでこの神殿のどっかに囚われている。私が完全に降参すれば神殿はせよを解放してくれるかも。それはセオを言い訳にして諦めようとしてるだけやぞ、小村ちゃん。ダメダメ。深呼吸して。これは全部私が自分で生み出しているもの。しっかりしないと。心に羽を思い描いて、私ならセオを助けられる。セオはなんかちゃっかり一人で助かってそうな気もするけどね。いた、山の男なめんなよ。左右気になった。ここからまた探索に入るんか。おお、お前反応すんのかい。はい、ああ鍵を探してこいって感じか。いちごがありますね。鍵が2つありますね。足元見れなかったですね。わかりにくくなったな、ステージが。あーチン1個あるけど取れへんな。鍵1個。痛い。あなってきたぜ。
はい。はい。こっから、オッケー。ナイス。ここだけか。わあ、見つかった。こっちよ、こっちよ、来なさい。はい、ご苦労。ほっ、こういうことかな。オッケー、鍵2つ目。鍵何個取ったらええんやこれ。暗いよー。はい、鍵開けちゃった。ここ開ける意味ある？ないよな。いや、なんか、でも背景のレーザー。レーザーってか、なんか背景が光ってるから、なんか開ける意味あったんか。鍵を無駄に使ってしまったんじゃないだろうか。OK。あ、これを通すために必要なんか。そういうことね。ここは。はいはいはい。これでいけるのかな？多分もう一個鍵必要やんね。もう一個鍵落ちてたんで、それを拾いに行かないとあかんのかな。これ多分途中で止まるんじゃないですか。そこの鍵ね。あれ？いける？もしかして。いけなーい。ああ、もう一個鍵を取ってきたら上の位置が取れるってことか。このままでも行こうと思えばいけるんか。帰れへん。ちょっと待って。はい、見つかった。してな。ちょっと暗いとほんま嫌やな、分かりにくいんだよな。そこにちょうだい。あ、これかなんか。なるほどね。じゃあの、ああ、はい、すまんな。わあ、キモい。せよー。やっと見つけた。来てくれる。結構元気やな。コモラ来てくれると信じてたよ。うん、でもすごく大変だった。ここにいる怪物みたいなのって本当に私が生み出してるの？コモラ、それは確かにいい質問だな。急に先生面してんじゃねえぞ。君の内面と君の内面と怪物の逆らいについては俺も興味ある。なんなん、察しよすぎひん、いろいろと。けど俺の内面は今、一刻も早くこの苦しさの檻から出たいって言ってる。そりゃそうでしょうね。あ、うん、そうだね。大丈夫、私が出してあげるから。これが私の力よ。わあ、マジで。初め一歩としては上々だけど、あんな狭い中に僕閉じ込められたら発狂するかもしれんな。このクリスタルは俺の精神に溜まった負のエネルギーの結晶だかなんだからしくてさ。なや、セオさんもしかして結構何か抱えてるんか？うん、どうやったら壊せる？俺が自分をこの中に閉じ込めた理由さえ分かれば自分で終わって出られるような気がするけど。
残念ながらさっぱりわからん。そもそもこんなやばい世界から脱出しない限りわかる気がしないんだよな。だからそう、すごく言いにくいんだけど。何？運べってか？ダメだよセオ。ああ、置いていけって言ってたんか。絶対に置いてなんか行かないから。は、いやいや、こんなとこ置き去りなんてごめんだし、ですよね。運んでくれって言うんやろ、どうせ。俺が言おうとしたのは、コマラにクリスタルごと運んでもらわないとダメかもってこと。相当無茶言うね。背を一人抱えていけってことやろ。不可能です。運ぶ。そっか、いいよ、わかった。いいの？コマラちゃん、こう見えてだいぶ力あんの。長押し。おお、結構力あるね。マジか。空中ダッシュはできんくなったな、これで。これ足場にできたりできんの？あ、乗れへんのか。結構雑に扱うね、コマラちゃん。はい。破壊できる？これ。破壊できん。ひょー。いいぞ、その調子。うざいな、あいつがいちいち喋んのうざいな。はい。ひょー。しゃあ、重いトルビラもなんだ、その。あれの対象知ってるよね。ほら、ああ、背をだけは守った。とりあえず踏み、うわー、あいつ踏むの結構難しいんですよね。すい。はい。はい。もう一匹勘弁してくれよ。あ、ちょっと。へい。セオもセオで何か抱えてるんかな、闇の部分。こう見えて闇が抱えてるやつほど普段明るくね振る舞うんですよ。僕は抱えてへんから全然明るくない今日な。はい、だー、はい、はい。じゃあの、わあ、セオてめえ裏切った。あれはセオ使ったらええんか。はい、うまくね。くう、見せつけてくれるね。見せつけちゃったよ。痛い。ああ、セオてめえ投げたらよかった。ほい。ああ、怖い怖い、危ねえ。はい、せよ。お前の手柄じゃないけどな。発射されるんや。すえ。はい。あー、うぜえ。背を行くの、えい。こう背を落とせる？死ねえ背を。ああ、背をが死んだら僕も死んだ。あ、ごめん。こういうことね。アート過ごした。俺にはわかる。メタ発言しやがって。ちょっと上の様子見てくるか。なんもない感じ。背をちょっと上から投げとかなあかんのか。やべ、やっちゃった。うるせえ。てめえ見てるだけじゃねえか。うわ、あいつちょっと、ああ、やっちまった。
まんな。頑張ったぞ、せよ。ああ、何今の。謎の波動を感じる。やめろ。ああ、夢の世界から目覚めるのかな、これは。わあ、せよぐらえ、おら。はい。ヒロイン解放。鏡の中なんで背をボロボロやねん。あんまりコモロちゃんこの顔可愛くないな。スマホだけは離さない。ツイッターの鏡やな。ツイッターじゃないんか、インスタグラマーやったっけ。いや今回ちょっと暗くてしんどいステージやったな。6個見逃したか。結構死んでる。ビメアンロック。次回はもう一人の自分、確信に迫りそうやな。これね、ちゃんと他のステージのイチゴの回収全部してるんですよ。イチゴどこかになんかあのブルーハート、青いハートが隠れてるんですけど、ちょっと青いハートはね難しすぎてね、さすがにちょっと攻略法を見ました。この一つ目のブルーハートとか気づくやつおるって感じだったしな。チャプター1の B ステージはクリアしちゃったんですけど、チャプター2以降の B ステージはクリア後にちょっと動画でやろうかなと思ってます。まあそういう感じで、まあ次回はもう一人の自分やっていくと思うんで、ありがとうございました。また次回お願いします。